間にはこのスープをダブルで合わせる。これで合わせて補強するみたいな。はい、こんにちは、島田です。今日はですね、食べログ 3.72 の大阪吹田の超繁盛店の青二歳に行ってきました。立地もクソ悪いんですが、行列店でも有名。しかもキッチンでほぼワンオペで作ってるので、今回の動画は小さいお店の店主の方にすごいおすすめになっています。で、今回の動画を最後まで見れば、豚のレアチャーシュー、鶏のレアチャーシュー、大使に使っている醤油のブランド、だったり材料、真空機なしでやる真空の方法、そして2万人のインスタグラマーコウさんのインスタ映えする写真の撮り方の方法などもアップしていきます。僕のチャンネルではミシュランのチンタンのスープの炊き方や売り上げの上がる券売機の方法なども随時アップしていますので、そちらの方もぜひよかったら見てください。そしてインスタやツイッターフォローしてもらったら、取材風景やこれをやったらすぐに売り上げ上がったよっていう無修正動画の方もアップしていますので、そちらの方もぜひフォローの方よろしくお願いします。それでは動画スタートです。オウ、これあれです、塩麹、自家製塩麹で、自家製塩麹、僕は塩屋さん行った時麹売ってたんですよ。塩麹作れるって書いてあったら一回作ってみよう。柔らかなります。もう全然塩がちゃいますよ。チンタンどれが入れたくんですか。チンタン10時間ちょいです。10時間で、その後チンタンをどっかに取るんですか。チンタン取って寸胴に取って、でこれぐらいまで残して、これ入れて、水入れて、水ちょっと入れだけ入れて、パイタン何時間だろう。そっから2時間ですよ。それで乳化するんですか。そうだ、もうそれ家でね、独立する前に豚骨材料って、はい、でそれで豚チータン作ろうって、はい、作って、多分10時間ぐらいで取って、あ、どうせやから濁ってるやつ作りたいなと思って1時間待てたらできたんですよ。あれこんなすぐ乳化するやん思って、鳥でもそれやったらできたんですよ。これ硬っすか。硬っすよ。あれですか、チルド。いや、冷凍、冷凍っす、冷凍っす。地中海熟成ポーク、カズさんですよ、肉のカズ。あ、カズさん。はい、これは一応レアチャーシューになる。レアチャーシュー、そこまで温度上げてないですけど、ちゃんと入ってるでしょ。ね、カットせんと丸々1本そのまま。あ、そうそうそう、半分切ってないです。朝のうちに切っとく感じなんですか。そうそう、営業しながらはやってないです。返しとかは自分で考えはったんですか。返しは自分で考えました。返しは何か特別なもの入ってるとかあるんですか。返しはほとんどあれですね、あの三つ星醤油が決めてですね。うちの田舎の醤油も使ってるんですけど、三つ星醤油がすごいです。何してるんですか。これ鶏茶です。鶏茶、はい、鶏茶の掃除です。あ、さっきのそうそうそう、の仕込み、はい、明日用の。うちも皮取ってあれ取るだけですよ、血管。めっちゃ丁寧ですね、鶏チャーシュー。うん、だってついてたら嫌やろ、こういうのが。で、チャーシューも切った時、あの赤かった血の赤いのがあったら嫌やから、自分が切って食べて嫌なのは出したくないから。空気抜きます。え、空気抜きます。これ水圧で、はい、真空のやり方を教えてもらいます。なんちゃって真空ですけど、なんちゃって真空ですけど、水でもお湯、まあ水を張って、水張ってポイントを喋ってもらえたら。ポイントを空気抜くだけです。シンプル。空気抜いて周りを押さえながら。そうですね。で、あとはもうこの上をくるくるっと、空気抜いてくるくるっとで縛るだけです。これ何ですか。これ醤油の返しです。何入ってるんですか。これはサンマと、サンマ、サンマと昆布と、カツオの厚削りと椎茸とニンニク生姜です。ニンニク生姜、はい、に醤油、これはイクドの石川醤油だけです。何用の醤油。醤油ラーメンです。さっきのあの三つ星醤油ですか。これをこした後に三つ星を合わせてます。ここには入れてないです。もうあれは火かけんようにしました、はい、で、こっちはあの旨味を移す方の醤油にして、
三つ星の方はもうそのまま生かそう思って。なるほど、ね。はい。銀骨は割って。割って。で、これを混ぜるんですよ。チンタンに。チンタンスープに。そうです。チンタンスープは鶏と。鶏だけです。炊いてるやつで。そうそうそう。鶏だけです。で、パイタンは？パイタンはこれを取って、その後ガラを足して、またパイタン炊くんですよ。二番出しで。あ、そうそうそう。パイタンにする。そんな感じです。チンタンには鹿のスープをダブルで合わせる時もあります。あの日曜日冷凍のガラシをしか無理なんですよ、うちは、はいはい、その時にちょっと冷凍やったら弱くなる時にこれで合わせて補強するみたいな。ちなみにそのチャーシューのタレはなんか特別なタレなんですか？チャーシューのタレ、いやそんなに大したもの使ってないです。これはもう普段出る野菜の数とくずと、あ、これくず野菜とほかさずにこれ常に使ってるんですよ。素晴らしい。でも何もあのほかさないですし、ね、この追い出し、追い出しっていうか、まあ追い出しみたいなタレ、はい、醤油と砂糖とそのくず野菜ぐらいですね。で、醤油ね、三つ星、三つ星醤油だね。これ何すか？これはメンマス。メンマ、乾燥メンマス。乾燥メンマ。切り干し大根みたいなやつなんですけど、水戻し、水戻しです。2日間加熱して、あとはもう毎日水変えて。冬はまだ管理しやすいんですけど、夏がね、水の温度が高いでしょう。も戻りすぎてもうほぐれ出すんですよ、メンマが。そうそう。でもやっぱ乾燥独特のあの食感がね、いいんで。これが2回まだ火入れただけ、まだペラでしょ。大変やな、メンマって。そうです、これ毎日、やっぱね、休みの日も今度ダメなんですよ、メンマ、水替えに。これを1日2回変えて。大変やな、メンマだけでも。メンマ、めんどくさいですね。麺何グラム？ 130 です。どうやってんすか、麺線。ありがとうございます。鶏醤油、ありがとうございます。黒塗りは、このブラシっていうので露出を、こういう感じですね。ひたすら、ひたすらこれを。あ、そういうこと。はい、簡単に言えば。ちょっと今だいぶ雑にやってますけど、でこれを1回じゃ無理なんで一生繰り返しです。上塗り、上塗りで、なのでラーメン屋さんの机の色によってだいぶ時間が変わるっていう、ネギとかチャーシューを明るくしたかった、このこれで明るく、ちょっとピンク気味に美味しく見える感じ で全体をやるときはこれで明るさ変えて、こういう感じでやっていきます。はい、今回の動画はいかがでしたでしょうか。良ければいいねとチャンネル登録お願いします。それとコメント欄に次回取りに行ってほしい、取材に行ってほしいお店や、動画の内容ですね、まあ、例えばどこどこのラーメン屋さんの寸胴の中を見たいとか言ってもらったら、ある程度は叶えれると思うので、それはぜひコメントに入れてください。ぜひ次回をお楽しみに。 See you!